は上野台ゲレンデをはじめ無標の林に囲まれた中央ゲレンデ、崖丹波の巨木が林立するパラダイスゲレンデ、さらにサンライズゲレンデ、中森ゲレンデ、ロープウェイの右手には蔵王温泉スキー場の名物ゲレンデ、平均斜度38度の横倉の壁がございます。To your right, you can see Yokokura Slope, and to the upper far right of Yokokura Slope, you can see a very steep slope. This slope averages an altitude of 38 degrees and is only for top-level skiers and snowboarders. お金は俺なんかかかるけど。今日だから俺はリサーチとかに行くから来ました。頼むわ。さあ明日ますよ。降ってる。降るいらないからね。なんか微妙な天気で。あ、降った。更厚。原来树冰，这有节气。这个树，跟那个都下面它都变冰淇淋了。一坨坨的树冰，就是要这样，就是要长成这样。盖住了。都变成冰淇淋。这个虽然是国家哦，树冰啊，可是都这个哦，那个我刚刚好像有人滑雪滑那边啊那边有下面在滑，下面在滑，下面在滑，只要有人在滑，滑下来，而且这边滑下来有没有？看那个他们还在滑。你们不能台湾不会。那他在干嘛？他在跳舞。厉害，这个都是雾吧？你可以去学一学滑雪，不要。他一个我的妹妹，她都在探险的，那雪她可以跟那个阿姨学，我妹妹跟阿姨跟阿姨先跟别人可以自己来去滑雪，她都在探险。探险那些有看韩国它那个就不会像这么高啊。在台北。人脊椎的。有啊，花钱就可以去啊。北京就可以去。人体可以啊，不然怎么会有人可以看齐？可靠。
1.3 強酸性の硫黄泉で、特に皮膚病に高い効能を持っております。肌を白くする美肌効果があり、姫の湯の異名を持っております。日帰り温泉施設や共同浴場もございますので、機会がございましたらぜひお立ち寄りください。この後下り坂に入ります。下り坂に入りますのでご注意ください。
はい、ご乗車お疲れ様でした。